マイケル・ジャクソン。おい、マイケル・ジャクソンはないだろう。それはお前くしゃみじゃ。ジャネット・ジャクソン。マイケル・ジャクソン。うるせえよ、普通にしろ。ムズムズする。マジック・ジャクソン。いいです、ヘッセン。いつもは騒がしいよろず屋からしばらくの間くしゃみの音しかしなかったことである。